2023年9月19日、久しぶりに仏谷、双子島のイカダに行ってきました。しばらくコアユ釣りにはまってしまい、2ヶ月ぶりの仏谷です。暑さも少しマシになったようで、ゆっくり釣りができるかな。
最後までご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録お願いします。